can fight back. Fala pessoal, tudo tranquilo com vocês? Bem-vindos para mais um episódio de Dynasty Warriors 9 e vamos continuar nossa história aqui. ジョブン教、筋は通さ。何事も。天下を狙う曹操は瞬く間に慶州を制し南進を続けた。そしてついに孫権の治める揚州に迫る。長江のほとりを埋め尽くす曹操の大軍勢、かつて見ぬ強敵を前に孫悟は降伏か交戦かで揺れていた。一方慶州を追われた劉備は我領と称えられる諸葛亮を得る。この切迫した状況に天才軍師が導き出す答えとは。諸葛亮の策が曹操、孫権、劉備の行く末を変えようとしていた。降伏しかありません。80万の水軍になど勝てるわけがない。いや、80万はおそらく脅し、実勢はその半分にも満たないでしょうな。だとしても孫悟を飲み込むには十分な大軍よ。さらには曹操は帝をいただいておるのだ。曹操に抗えば官室に弓引く逆賊となるのだぞ。殿、江東六軍の民を思われよ。ここはどうか降伏をお入れください。長将殿、曹操は帝をいただけど帝ではない。奴はかつての董卓と同じ関心の類と言えましょう。ならばこれに下り屈するなどできませんぞ。それこそ孫悟の皆が泣きましょう。我が孫悟の意見は大体こういったところだ。諸葛亮殿はどのように考える？今この状況、道は一つしかありません。我が主劉玄徳と結び、共に曹操を討つのです。ふざけたことを申すでない。千にも満たぬ将兵しか持たぬ汝らに何ができる？今兵の鷹を語ることに意味はありません。劉備殿の人徳、そしてこの私の志望、これに孫悟の治癒を合わせ曹操の軍を退けます。何時の志望だと？えい、どこまでも馬鹿にするか。もうよい。結論も出ぬようだし、ここは一度休憩しよう。周囲の到着を待って議論を再開するぞ。では解散とする。自分のふるさと徐州は曹操によって荒らされた。そして今流れ着いた自分を入れてくれた呉が曹操によって脅かされようとしている。曹操、孫悟の血まで奪わせはしない。殿、何が正しい選択か私には分からなくなった。降伏は望まぬ。だが開戦して敗れれば惨禍は免れない。民のことを思えば降伏が正しいのやもしれぬ。皆曹操に怯えているのです。自分と家族、孫悟の行く末を思うあまりに。ですがお考えください。降伏した場合のその先のこと、俺たち将兵は曹操に召し抱えられるかもしれません。ですが殿、御身はどうなりましょう？よくて辺境に報じられ、一生を虚しく終えることになるのですぞ。
私を案じてくれるか。ありがとう、ロシク。だが、私のことはいい。今は皆にとって、孫悟にとっての最善を考える時だ。父上、兄上、お二人なら、どう進んだろうな。お悩みのようですね、孫賢様。姉上。すみません、お話を聞いてしまいました。以前孫作様は孫賢様に言っていましたよね。うちのことは長相様に、外のことは周遊様に尋ねろと。すべてを一人で背負うのはきっとつらいです。でも皆さんと一緒ならきっと。周遊様が何か答えを探しているようです。今はそれを信じて待ってみませんか。姉上、おっしゃる通りです。一人で抱え悩むことはないのですね。頼みとする皆がどのような考えを示すか、私はその言に耳を傾けることにしましょう。周遊よ、どうするつもりだ。我が輩は孫悟の武人、報復など決してせぬぞ。ええ、私も同じです。幸福の道は元よりないと考えています。しかしこちらは劉備の軍を合わせても5万、これでは曹操に勝てない。いかなる策を用いても勝てないのです。周遊。周遊殿ともあろうお方が随分と弱気ですね。お前は諸葛亮、私に何か用か。用というほどのことは、ただ少しお話をと思い参りました。あなたはこの逆境にあって一心で孫悟を背負おうとなさっている。何があなたにそうまでさせるのですか。ならば問おう。お前こそ何故劉備殿に仕えている。一片の領土すら持たず逃げ惑うだけの男、それを主と仰ぐ存念は何だ。それは、なるほど、それが周遊殿の答えですか。ああ、私は孫賢殿に王たる器を見た。お前が劉備殿にそれを見たようにな。そしてその器には亡き友との夢も満ちているのだ。わかりました。では今語るべきはいかにして曹操に勝つかです。聞いていただろう、曹操に勝つ策などはない。周遊殿のことです。すでにいくつか策をお考えではありませんか。例えば家計など。恐ろしい男だな、諸葛亮。さすが画僚と称されるだけはある。確かに家計がなれば活路はあるだろう。水軍を焼き払えば曹操は長江を越えられまい。だがこの時期は風が悪い。火をかけても燃え広がることは期待できぬ。そうですか。ですがお気づきですか、周遊殿、今年の冬は随分と暖かい。こんな冬には長江の風も変わると聞きます。曹操が布陣する雨林に向けて吹く東南の風へと。何？それは本当か？天の時、
地の利、人の和。今ここにその全てが揃いつつあります。周遊殿、今こそ我らと結び曹操と戦う時なのです。周遊よ、この話まことなれば勝機はあるか。ええ、風を頼みとする不確かな策ですが、そこに活路が開けるのなら、あの曹操にも勝てる。周瑜、よく来てくれた。今降伏か決戦かで意見が割れている。お前の考えを聞かせてもらいたい。恐れながら申し上げます。曹操軍は大軍なれど、その一部は袁紹軍の残党と慶州軍です。統率と士気に不安があるでしょう。つまりは数だけの軍です。大軍と呼ぶほどの実を伴っていません。加えて曹操の軍は水上戦に慣れておりません。これは水上の戦に慣れた我らを優位にします。さらにこの冬の長江を下ってきたのです。曹操軍の兵には必ず病に倒れる者が出るでしょう。つまりは曹操軍とて無敵ではありません。つけいる隙は必ずあります。ゆえに周公金、神明を賭して殿に進言いたします。曹操と戦うべしと。バカな周遊よ、血迷うたか。周遊、曹操に勝てるのだな。はい、諸葛亮の助言を得て曹操に勝つ道を見出しました。無謀だ、戦ってはならぬ。長相殿、これは降伏か決戦かという選択ではないのです。殿と曹操、どちらが天下の王たるべきかという選択なのです。天下を滑る者は曹操にあらず、我ら孫吾の主君孫権殿である。なあ周遊。殿。殿。私の意は決した。我ら孫吾は劉備と結び曹操を討つ。これより先異を唱えることは許さぬ。それはこの孫忠謀への反逆と思え。今こそ決戦の時、皆孫吾の明日のため私に力を貸してくれ。戦うことになってよかった。あとは勝って曹操の軍を打ち払うだけだ。自分はもう何も失いはしない。力の限り守るべきものを守り抜いてみせる。曹操軍、わかりました。悔しかったらこっちに来てみろ。見えすぎた挑発よな。もはや企みを用いねば勝てぬと踏んだか。弱腰になった敵を押し潰し勝負を決する。全軍奴らの本陣へ向け出撃せよ。お主らが何を企もうともわしは負けぬ。我が覇道の前に追えるがよい。手締めをつけるぞ。なぜせいせいどうやせいどうやうわっ
諦めたら終わりだ。筋を通す。譲れぬ思いがある。ここだな。手締めをつけるぞ。よし、人たちに守備配置につけ、なる戦闘に備えるのだ。今さら奮戦したところで何も変わりはせぬぞ。ここは引かねばならんか。だが我が波動はまだ消えたわけではない。殿が道を示してくれた。孫王の将兵たちを奮い立て。今こそ曹操を打ち破る時だ。違うぜ。待ってろ曹操、おめえの首俺たちが取る。